あやちんです。今日はですね、大人の生徒さんで一番質問が多かったものについて触れたいと思います。コード初めては見たものの、どんなリズムで弾けばいいのかわからないということですね。基本ですね、伴奏をするときですね、右手は和音コードを弾きます。 C だったらドミソで、左はベースを弾きます。で、一番簡単なのはコードのルート音、C だったらドのことですね、を弾きます。だから C だったら、まず C、 A マイナー、 F、 G なんだけど、じゃあこんなずっと伸ばしてても面白くないし、なんかもっと他にかっこいいリズムパターンはないですかということですね。今回はちょっと裏技というか、永遠にリズムパターンが増やせる方法をお教えしたいと思います。で、よくですね、音楽でもいいし、 YouTube でなんかのね、ドラムのリズムパターンとかで調べてもらったらいいと思うんですけど、まあこれはね、シンセなんでリズムパターンが入ってるんですが、いわゆるですね、バスドラの音とスネアの音というのを聞き分けます。で、バスドラの音っていうのはドラムの真ん中にあるでっかい大太鼓、一番低いバスドラムですね。で、足でこうゴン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 ってするんですけれども、音でいうとこの音、これバスドラの音です。あ、ちょっと今変なの押しちゃったで、もう一つスネアの音を聞き分けます。スネアっていうのはこの真ん中にある太鼓なんですけどね、これで、ドラムのリズムっていうのは基本この2つでできています。で、この2つを聞き分けます。で、こっちのバストラのリズムを伴奏でするときの左手のベースのリズムで、スネアの音をバス、伴奏でいくときの右手のコードのリズムにするんですね。例えば簡単なやつですね。じゃあバスドラから取っていきますね。バスドラはドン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 ドドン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 ドドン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 ドドン。じゃあいきます。左手でこれを弾きます。どんどん自分の、ね、リズムパターンができてきると。ただですね、じゃあこのリズムパターン一つ増えたわーって言ってはいおしまいだと、あまり広がりがないというか、永遠にね、このいろんなリズムパターンを探し続けなきゃいけないので、これをアレンジするっていうことも考えていかなきゃいけないですね。それをどうやってって思うんだけど、これね、こうやってリズムをつけて、ついついうっかり出てしまったリズムもいいじゃんって受け入れるんです。例えばベースを、最初は一番初め
小説の一番初めの音は、基本ルート音を弾くといいです。だから C だったらドを弾くのがいいんだけど、それ以外の音はコードの構成音の音、つまりドミソのうちのどれを弾いてもいいです。例えば、どうだったでしょうか。コードですね、初めて見たけれどもどんなリズムで弾いたらいいのかわからないという方はですね、YouTube の中でドラムパターンとか載ってますので、それを見ながらですね、いろんなリズムパターンを増やして楽しんでもらえればなと思います。この動画すごく良かったよって思われる方、いいねボタン押してもらえると嬉しいです。またチャンネル登録の方もお願いします。ではまたね、バイバイ。